ボロタンクスターターとしては、破格の、コスパの高さだと思います。はい、電波チャンネル電波師と申します。今日紹介するのは、ボックスっていう、なんて言えばいいんでしょうね。これの分類ってなんて言えばいいんでしょうね。AIO じゃない、オールインワンじゃないよね。まあ、ボックス型の、モッドとアトマイザーのキットって言えばいいんですかね。を紹介しようと思います。これね、アスパイアとサンボックスのコラボの製品になりますね。まあ、この2社のコラボっていうと、ちょっと前にこのミクスっていうね、モッドを出してたんですけど、まあ、それとデザインコンセプトは似たような感じで、タンクが、いわゆるビレットボックスとかに使われている、このボロタンクって言われている規格を採用した、モッドになります。まあ、ドット AIO とか、あとビレットボックスとか、最近だとアビスとか、あそこら辺と似たような類の、モッドになりますね。ここにアトマイザーが入るんですけど、ドリップチップの方で、こっちスクリューになってるので、ここ抜いて、やる、ドリップチップ抜いてやると、ポコって取れるって感じですね。で、これがね、RBA キットになりますね。で、RBA キットは、このアトミズっていう、ドットシェルとか、あとは、ベイプスネイルとか、そういう、なんて言えばいいんですね。こういう、ボロタンクとか、そういうドット AIO とか、そういう箱物のアトマイザーを作ってるサードパーティーみたいな感じなんですけど、そこともコラボして、この RBA キットを作ってるって感じですね。で、バッテリーが、まあ、18650で、こうくるくる回すと取れるんですけど、まあ、18650で、下側プラスにしてねっていう感じですね。で、これね、ミクスとね、規格全く同じなので、これね、付け替えることもできますね。まあ、こんな感じの見た目にすることもできますね。まあ、個人的にはね、普通に開けづらいんですけど、フラットの方がかっこいいなって思うんで、私、フラットのまま使ってるんですけど、ちょっとね、話すことが多くて、多分今回ね、かなりね、長い動画になっちゃうと思うんですけど、それはね、許してください。なんかね、いろいろ入ってるんですよ。これ、デラックスキットってやつを買ったんですよね。デラックスキットじゃないと、この RBA キットが入ってないので、デラックスじゃないと意味がねえなと思って、デラックスキット買ったんですけど、そもそもこれ、クリアロって言えばいいんですかね。クリアロのコイルを使う、ものでもあるので、そこのものがすごく多いんですよね。一応ね、箱がね、でかいんですよ。箱がね、本当に、何これみたいな。なんか、限定版のアルバムとかさ、なんか DVD とかそういう箱のレベルですよね。こうやってね、開けていくと、よいしょ。開けていくとね、こうやっていろいろ書いてあって、で、これで、こっからまたここを引っ張ると、まあ、さっきの包みはいるのかという話になってくるんですけど、こうやって、で、ここに、説明書があって、で、ここに替えの、これ RBA キットの、ネジと、あとはこれはね、これから話するんですけど、510のドリップチップのアダプターを取り外しするための工具って言えばいいのかなって感じですね。これが、ね、二段弁当になってまして、こうやって外すとね、なんかね、いろいろついてるんですよ。で、まず、この二つが、上についてる、まあ、ここに RBA キット入ってたんですけど、この二つが、その、クリアロを使うためのタンクで、BP コイル用とノーチャースコイル用で、2仕様ついてますね。で、BP コイルが、まあ、これまだこれね、触ってないんですけど、メッシュコイルの 0.17 オーム と、0.3 オームと、普通のコイルの 0.6 かね、これが1オーム。で、ノーチャースコイルが 1.8 オームと、あとはメッシュの 0.7 オーム。で、これが、ノーチャラスコイル使うときのアダプターですね。で、これがね、510のドリップチップのアダプター。で、これがドリップチップって書いてあるんですけど、まあ、私ね、正直、こっちのクリアロ使う気一切ないので、ここら辺はどうでもいいんですけど、この二つが RBA キットを使うにあたって、使えるというか、使うものなんですけど、
まずね、この、このグリップチップ、根元がスクリューで止まってるんですけど、上の樹脂自体はオーリングで止まってるんですよ。こんな感じで。なんで、こっちに付け替えることもできますよ、みたいな。よいしょ。まあ、笛型の、なんか今、ちょっと、流行りつつあるというか、物が出始めたよねって感じの、このホイッスル型のやつなんですけど、私ね、ホイッスル型ね、全然ダメなんで、戻しますね。ここのスクリューで結局はあのボロタンクと止めるので、ドリップチップのマウントする部分、これもね、これは別でつけるみたいな感じですね。これが、まあ、普通にネジで締まるんですけど、まあ、平たくなってるんで、まあ、こういう風な、工具だったりとか、コイン使ってね、とか、そういう感じなんですけど、まずね、ここでね、一つ注意したいのが、これ取り付けたんですけど、ここね、フラットにならないんですよ。ちょっと出るんですね。なんで、こんな感じの、末広がりのリップチップとかつけると、なんかね、RTA に、末広がりのつけたら、すごい傘みたいになっちゃったよ、みたいな、そういう感じになるので、まあ、あんまり傘が広がってないやつ。まあ、ね、一応ね、私ね、発見はしたんですけど、このね、フィッシュアイメタルとのね、このね、富士山のふもととね、この、コネクターのね、直径がほぼ同じっていう感じなんですけど、なんかそんな感じで、ちょっとね、そこはドリップチップ選ぶかもしれないですね。で、あとね、基本的にこれボロ互換なので、よく巷で売ってるフルフラットのアダプターが使えるんじゃないのかなとは思うんですけどね。よく、他のボロタンクをこれにつけてる人を、一応ね、ツイッターで見かけたので、ここのね、ネジのね、ピッチというか、いろいろ規格は多分同じだと思うので、フルフラットのアダプターも使えるのかなっていう風な推測はしてるんですけど、私ね、BB とか持ってないんで、わかんないんですけど、まあ、持ってる人がいたら、ちょっと試してもらえればって感じですね。あとは、このピンたちですね。ピンがいろいろついてるんですけど、これね、RBA キットの、これ、ボトムエアフローの RBA キットなんですけど、ここの穴ですね。ここね、今ね、4ミリのやつをつけてるんですけど、これをね、付け替えれます。これ 3.5 で3の 2.5 の2。で、これが 1.8 で 1.5、1.2、1.0、0.8 って感じですね。で、この下の丸っこい方は、この4ミリの穴のやつに、オーリングでスポッて止める風な感じですね。今回ね、ちょっと MTL でやっていこうと思うので、もうね、付け替えちゃうんですけど、こっちの、まあ、1.5 ミリまでか、1.5 ミリまでのやつは、もうね、ポジピン外すと、ポロって取れるので、こんな感じでスルッと取れるので、それで入れ替えてやると。っていう風な感じですね。まあ、今回ちょっと MTL で組もうと思っているので、とりあえず 0.8 のピンを今つけておきます。こんな感じで、オーリングで止まってるだけなんで、そのままポチって入れるだけですね。ミクスと多分デザイン的にはかなりコンセプトは寄ってるんですけど、表面処理の仕方が結構違うんですよね。私触ってみて、あれ？ミクスとは違くねってなったんですけど、表面のね、処理がね、だいぶこっちの方がサラサラしてるんですよ。今ちょっとね、リキッドとかがちょっと手についちゃってて、それ後になっちゃってるんですけど、まあ、そういう意味では分かりやすいか。こっちの方がね、ツルツルしてます。比較的。で、こっちの方がね、比較的サラサラしてるっていう風な感じですね。なんで、表面粗さが、こっちの方が多分、凹凸が高いっていう風な感じはします。まあ、こっちの方がね、なんかね、持ってて、なんて言うんだろう。金属の冷たい感じっていうのが軽減されるので、こっちの方がなんか持っててしっくり感みたいなのがありますね。クリアロの方は、正直どうでもいいので、片付けちゃうんですけど、RBA キットの方見ていきますか。一応ね、オービックスっていう風な、タンクになります。でね、容量4ミリ入りますね。私ね、このボロタンクっていうのを初めて手に取ったんですけど、ドット AIO とかのやつより多分よっぽどでかいなっていう風な感じですね。で、なんかね、プラも結構肉厚な感じで、
ここにね、タンクの内側に後水って入ってるんですけど、見えるかな？こんな感じで。で、こっちはアスパイアっていう風に入ってますね。で、ちょっとね、これ変身してるので、まあないとは思うんですけど、こっち方向につけないとドリップチップつかないので、そこは、気をつけてください。これ変身してて、ちょうど真ん中に来るっていう風な感じなんで、これね、逆さまにつけると、穴が寄って、ドリッチが最後までつかないんですよ。まあ、ね、リキッド入れらんないじゃんっていうのですぐわかるんでいいんですけど。で、これね、エアフローはここについてるんですけど、さっき言ってた、そのエアフローピンで基本エアフロー調整するような、構造になってます。こっちね、ぶっちゃけ全然効かないんですよ。ドットシェルと同じで、ドットシェルっていう、ドット AIO 向けの、シェルがあって、それにすごい似てるんですけど、まあ、そこでご多分に漏れずね、ここのエアフローマジで効かないので、でね、ドットシェルは、これ510に変換するのに別のアダプターをつけてたんですけど、今回はこれそのまま510の、スレッドがついてるので、このまま、オンメーターとかに乗っけれますね。で、まあ、デッキはね、すごく見慣れたというか、ドットシェルとほぼ同じですね。ちょっとね、全体的にちょっとサイズアップしてるんですけど、本当にそれだけですね。ここにコイルを組んでやって、で、コットンをここに乗っけて、で、供給自体は、この上からですね、この上の穴から、ポタポタ、垂れてくるので、リキッドを浸透させるみたいな、なんかフェブみたいな、上からリキッドを供給させていくっていう風なスタイルになりますね。じゃあ、ビルドしていきます。今日使うワイヤーは、カンタルの、28ゲージですね。これをね、内径 2.5 ミリで、だいたい5巻きぐらいですね。1.2 から 1.3 オームぐらいになると思います。じゃあ、組んできます。で、コイルなんですけどね、これ、何にも足を作らずに組むと、明らかに、コイルが変な方向行くんですよね。普通に、足組まずにやると、こうやって、やっぱ軸がずれるんですよ。よく、このビスが、この長方形の対角線上にいるんで、まっすぐ行かないんですよ。本当なら、こうやって組みたいんですけど。なんで、足をね、コイル側にちょっと作ってやって、組んでやった方がいいです。私ね、逆巻きなんであんまり参考にならないんですけど、まあ、こんなイメージですね。で、これで、セットしてやると、だいたいこんな感じになりますよと。で、このビスね、すごいね、逃げるので、めちゃめちゃ逃げるので、ワイヤーはね、これくるってね、一周させた方がいいですね。コイルはこんな感じですね。抵抗値は 1.33 オームぐらいです。で、コットンを詰めていきます。で、コットンなんですけど、まあ、普通に詰めた後に、結局これ、これで挟む形になるので、上から供給されるっていうのと、あとは、ここの縁から、出せないっていうところがあるので、よいしょ。基本的には、ここの外周に沿ってカットするっていう風な感じですね。こんな感じで、この溝に沿わせた時に、コイルより明らかに高くなってる部分は、多少切っちゃって大丈夫ですね。そんなに、バリバリに漏れたりはしないので、ちょっと高すぎるところはこうやって切っちゃってもいいと思います。あんまり高すぎると、今度はこれ蓋がね、はまんなくなるので、なんか浮いた感じになるので、元の方に、ね、セットもできなくなっちゃうんで、ちょっとカットした方がいいかなと思います。で、今日使うリキッドはいつもの美味しいやつではなく、スワムベイプのハウスリキッドですね。タバコティー。紅茶タバコみたいな感じでやつを吸っていきたいと思います。まあ、これ使うのもちょっと理由があるので、それは後々話するんですけど。じゃあ、リキッド垂らして、吸ってみます。こっちの蓋がついてる方を手前にして、もうスコッと落とすと。で、ここでちゃんとこっちの背面の方までしっかり入ってないとドリッチがつかないので、まあ、それでドリッチをつけてやるって感じですね。で、ここで、まあ、ここでリキッドを入れてったりするんですけど、そもそもこれね、ここの接点に関しては、
ね、本当に押し込まれてるだけなので、まあ、正直接点によるねブレがね結構でかいんですよ。例えばさっきオームメーターで 1.33 オームだったじゃないですか。今ね 1.51 オームになってます。もう一回つけてここコトコトコトってやって押し付けるようにして、じゃあ締めてやると、はい、今度はね 1.38 オームになりました。あのね、もうこれ構造上仕方ないところではあって、で私もね、あのね、知り合いのあのビレットボックス詳しい人に聞いてみたんですけど、 BB でもやっぱりここの抵抗値はすごいブレるので、あのちゃんとしっかりつけてやんないとダメだよみたいな。あとはあの結局あの、まあ、抵抗値がいくつであれ、あのワッテージでそのね、あのコイルのミストの熱量とかを測れるというか調節できるので、あの何オームだったら何ワットとかじゃなくて、このエアフローだったら何ワットみたいな、なんかそういう風なあの考え方で、ね、やっていかないとなんか不思議な感じになっちゃいますね。ここはそのいわゆるその箱物の共通の弱点みたいな感じだって言っちゃっていいのかなっていう風な感じはするんですけど、こういうマウント方式ですね。で、ね、ここであとこのゴムパッキンなんですけど、すげえ強烈に強いので、あのね、普通に取りづらいですね。じゃあ入れていきます。リキッドはこんな感じで4ミリ入るので、まあ MTL だったら1日は 100% 持ちますよね。もうね、あのね、かなりしっかり、なんだろう、あのこのパッキンね、かなりしっかり感があるので、ちゃんと押し込まないと入んないですよね。まあ、それはそれでなんか信頼感の証なのかなって感じはするんですけど、なんかもう普通に、あ、ここ普通にここちょっと使いづれなって感じですね。これで一応完成ですね。じゃあ、1.38 オーム、14ワットですっていきます。これで大体アンティキティの 1.2 ミリと同じぐらいかな。アンティキティのあのデフォルトが 1.2 ミリなので、まあここでしっかり MTL って感じですね。で、味に関しては、ドットシェルとね、多少違うんですよ。私ね、ドット AIO のドットシェルって、割と滝目に使うというか、あれはその抵抗値によって出力が変わるっていう風なシステムなので、そこの抵抗値は割と工夫してやってたんですけど、どっちかっていうと DL で爆炎に近い感じで、使った方がうまいなって思ったんですよ。で、こっちに関しては私 MTL の方が美味しいっていう風に思いました。味の、なんて言えばいいんでしょうね、その、芯の味みたいな、真ん中のぶっとい直接的な味と、なんか周りのさ、ほわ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 ってしたさ、なんて言えばいいんでしょうね。香りと味の間みたいな、そこの2層でミストってできてるのかなって思うんですけど、ドット AIO のドットシェルの方は、そのね、真ん中のあの大通りがでかい感じ、太い感じで、直接的な味を表現するのはすごい強かったんですよ。逆に、周りの香りの部分みたいな、そういう、味の広がりとか、その複雑さとかを、とか香りとかを演出するところがちょっと弱かったんですけど、こっちのオービックスっていうんですか？こっちに関しては、そこのね、香りの部分がね、ちょっと厚めというか、なんて言えばいいでしょうね、その、なんだろうね、ストレートな味だと、ちょっとね、痩せてる感じがしたんですよ。まあ、フラミンゴももちろん吸ってみたんですけど、ん？ん？みたいな、ドットシェルの方がうまくねえかみたいな、なんかそんな感じになっちゃって。で、それで試しにその MTL の方で吸ってみたら、なんて言えばいいんでしょうね、そこの要はそのサイドの香りとか、そういうところを強く感じれるような、デッキだったので、なんで MTL にしたので、MTL の方が、私ね、こういう、例えば紅茶だとかすごくわかりやすいんですよ。紅茶ってあの紅茶の香りの部分がその直接的な味のストレートの部分にはいなくて、で、あくまで香りのところにいるよっていう風な、フレーバーだったりするので、これを MTL で吸うとかなりドットシェルより多分うまいなっていう風な感じはしますね。まあ私ね、DL だと結構単純なリキッドしか吸わないんですよ。例えばね、ミントしか勝たんとかだったりなんかそういうね、メンソール強めでみたいな、あとは、まあ、シナロールだと、本当にドアマイリキッドだったりとか、
そういうね、なんかね、すごい結構ね、単純なリキッドばっかり好んで吸ってたので、どっちかっていうと、こういうね、香りを出す紅茶フレーバーとか、タバコフレーバーとか、あとコーヒーは私吸わないんですけど、まあ、コーヒーとか、そういう風な、ちょっと複雑系に片足突っ込んでる系の、香料をたくさん使ってる、いろんな種類使ってるよっていう風なリキッドの方が、私 MTL で吸うので、そうなると、フラミンゴとかああいうやつよりこっちの方が美味しかったなっていうので、ちょっと今回このリキッドを使ったんですけど。で、ね、甘さはね、だいぶ控えめになってると思います。アンティキティでも、似たようなセッティングで吸うときってあるんですけど、アンティキティの方がね、圧倒的に甘いんですよね、これを吸ったときに。で、アンティキティの方がその大通りがしっかり出てるっていう風な、感じですね。こっちに関してはちょっと甘さ控えめで、大通りがちょっと細めで、その、な、速度って言えばいいですか？その香りとか、そういう広がりの部分が、なんか強くなってるみたいな、そういう風なバランス感覚ですね。まあ、これに限らず、そのポストビレットボックスみたいな、そういうプロダクトがね、ちょこちょこ出てるんですよね。まあ、ビレットボックス自体が、正直めちゃくちゃ今手に入りづらいっていうと、事情もあって、その、ビレットボックス側がすごく生産数が足りてないっていう風な、ところもあって、今ね、本家の直販でしか買えないんですよ、基本的には。で、本家の直販って、それこそ世界的な争奪戦になるので、非常に手が出しにくいと。で、お店の方に降りてくるものも、正直全然ないっていう風なところで、まあ、生産数がすごく少ないので、まあ、かなり手に入りづらいんですよね。ね、去年とか一昨年とかに比べるとね。そういうところで、いろんなね、メーカーがね、こういうね、ボロタンクを使うような、モッドを作ってるんですよね。例えば、最近話題になったのは、ドブポのアビスですね。スーサイドとコラボした、アビスとか、あとはまあ、このボックスとか、そういう風にいろいろ出てるんですけど、やっぱね、これね、気になるのサイズ感とかだと思うんですよ。で、私ね、BB もね、アビスを持ってないんですけど、BB もアビスも、あるお店にお邪魔して、写真撮ってきたんで、一応ね、ここら辺にパッて出すんですけど、背の高さは、ね、アビスがちょっと背低いんですよね。で、BB とボックスがだいたい同じぐらい。で、厚みに関しては、アビスが圧倒的に厚いんですよね。ボックスはね、割と薄めというか、まあ、ボックスと BB が、まあ、同じぐらいかなっていう風な。だからそう考えると、結構ね、BB とボックスってかなり似たような寸法をしていますね。で、重さに関しては、アビスが圧倒的に重いですよ。私は一応全部、持たせてもらったんですけど、なんか、やっぱ手に来るずっしり感っていうのは、アビスが圧倒的に重いです。多分ね、18、1本ぐらい違うと思う。で、それに次いでボックスかな。で、一番軽いのは BB っていう風な感じ。まあ BB はね、クリアパネルとか使ってるね、カスタムしてあるやつなんで、そういう意味でもちょっと軽くなってるとは思うんですけど、まあ BB が一番軽くて、で、これはね、結構僅差ですね。結構僅差で、こっちのが、まあ350一本分ぐらい重いかなっていう風な。で、アビスは、まあ、BB と比べると、まあ、18601本分ぐらい重いかな、みたいな、そんな感じで、まあ、重さに関しても、まあ、割と BB に近いよねっていう風な感じなので、なんだろうね、アビスはね、正直ね、持ち歩くのしんどいなっていうぐらいの重さまで、個人的には来てたので、触って、これはまあいいかな、みたいな、っていう風な感じになったので、例えばその BB とか、アビスとかと、このプロダクトって、まあ、使うものは同じなんですけど、まあ、アビスはね、ブリッジだけ使うんですけど、このボロタンク互換っていう風なところで考えると、BB が、まあ、ちょっと、まあ、元ネタというか、まあ、BB で元ネタはあるんですけど、BB を元にした、その、オマージュなんて言えばいいんだろうね、互換のモッドとしては、コンセプトは、そこの互換としてはコンセプトに通ってるんですけど、なんて言えばいいんでしょうね。ものづくりのコンセプトとしてはね、かなり決定的に違うところがあって、これね、多分ほぼカスタムできないんですよ。まあ、それこそ、取れる部品が、このバッテリーの蓋と、ここのパネルぐらいなので、
カスタム性はほぼ皆無なんですよね。まあ、あの、サンボックス自体がそんなにカスタムを推してるメーカーではあるかと言われるとそうではないので、アビスに関してはな、まあ、あの、まあ、ボタンとか、あとスリーブとか、あとはステルス化できるよとか、いろいろ、あの、カスタム性はあるので、あの、そういう意味でかなり方向性違うんですよね。で、これに関してはね、なんだろう、ボロスターターとしての完成度が異常なんですよね。ここまでついてて、まあ、あのね、例えば、ビレットボックスって、ビレットボックス単体買っても、あとはバッテリー挿して吸うだけじゃないんですよね。あれって別に、その、ブリッジっていう、まあ、アトマイザー部分を買わないといけない。で、アビスに関しても、基本的にはブリッジ使うには確かオプションパーツがいるんでしたっけ？で、そもそもブリッジもついてないし。っていう風なところの中、これね、もうそもそもボロタンクついてんですよ。まあ、ボロタンクじゃないんですけど、ボロ互換の、カトマイザーがついてて、で、これね、1万6000円ぐらいなんですよ。ドットシェルあるじゃないですか。ドットシェルって1万3000円ぐらいなんですよね。ドットシェルって1万3000円ぐらいで、しかもエアフローのオプションパーツが2000円ぐらいするので、あれね、この、なんだろう、オビックスの状態にするためには1万5000円ぐらいかかるんですよ。って考えると、これ、モッド側は1000円じゃん、なるんですよ。っていうぐらい、めちゃめちゃ手出しやすい値段にしてくれてるんですよ。しかも、あと別のものを買う必要が一切ないんですよ。510のアダプターついてるし、まあ、そもそも、標準のね、ドリップチップもありますし、みたいな、そんな感じで、他に買うものないんですよね。まあ、そういう意味では、まあ、もちろん、カスタムが楽しいよっていうのが、その、ね、ここまで BB が人気になった要因の一つではあると思うんですよ。それは間違いなくて。で、アビスもその考え方を継承してるっていう意味で、もちろんそれを否定する気はさらさらないんですけど、やっぱあれってお金かかるんですよ。例えばドット AIO だったとしても、あれって、まあ、ガバを買って、まあ、1万いくらでガバを買って、で、もともとついてるのはノーチラスコイルでしたっけ？ノーチラスコイルのタンクなんで、で、RBA キットを買わないと RBA できないよ。で、しかも純正の RBA は、全然美味しくないし、ビルド超めんどくさいので、実質社外のやつを買いますよ。で、社外のやつ、だいたいまあ1万2、3000円ぐらいからなので、そう考えると、モッドとアトマイザーは同じぐらいの値段するんですよね。だから、最初の、まあ、RBA でちゃんと美味しいミストが吸えるよまでには、だいたい、3万円しないぐらいかかるんですよ。で、アビスに関しても、まあ、本体が1万5000円とか1万7000円とか。で、他にブリッジ買ってくださいね。ブリッジってまあ1万いくらのやつもあれば、まあ2万、3万するやつもある。みたいなね。3万はないか。やっぱその追加投資が、最初の投資にいるっていう、追加投資の追加とは何だっていう風な、構造になってるので、やっぱ手出しづらいですよね。で、そういう意味では、スターターとしてはもうこのキット、このデラックスバージョンを買えば、もう、他に買うもの特にないので、そういう、なんか箱みたいな、こういう箱型のベイプって言えばいいんですか？BB ライクな、こういうセットアップっていいよね。でもやっぱその RBA とかちゃんと美味しいミストを吸うためには、かなりお金かかるよね。っていうところを、そのね、マスプロメーカーで、の強みですよね。結局大量生産しないと安くならないので。そういうところを、まあ、マスプロらしくですね。マスプロらしく、ちゃんと、値段を抑えて、RBA キットもちゃんとしたのを作った上で、インストールしてくれているっていうところが、この、ボックスのすごくいいところだと思います。1万6千円で、このボロタンクでベイプ吸えるっていうのは、結構革命的なんじゃないかなって思うんですよ。しかもアスパイアなんで、手に入りづらいみたいな、そういうところもないので。で、ちゃんと、基板もしっかりミックスで使ってる基板なので、アビスとか、BB とかのカスタム性っていうところをオミットした上で、で、こういう箱型のベイプができるよっていう、まあ、廉価版なのかな。まあ、私個人的には見た目は、全然アビスより好きなんですけど、
全然アビスより好きなんですけど、そういう意味ではちゃんと完成したデザインのものを作ってきてくれてるっていうのはやっぱ嬉しいなっていう風な感じはしますね。ね、まとめると、ボロタンクスターターとしては、破格の、コスパの高さだと思います。良かったところは、やっぱその箱型のベイプってやっぱ追加投資が前提みたいなところがある中、このワンパッケージ買えば全てが完結するよっていう風な、提供の仕方で、かつ、まあ1万6000円ぐらいっていうかなり安価な、ところ、まあ比較的、非常に安価ですね。っていうところで出してくれてるってところですね。まあ、あとデザインとかも、この表面の仕上げとかも、ミクスと比較してかなり、ちゃんとできてるから、サラサラ感がすごく強くなっていて、やっぱこうやってなんか指紋がすげえついたりするじゃないですか。こういうやつって。こうやってさ、ピッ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 ってさ、ピッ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 ってつくんですけど、まあ、こっちもね、多少はつくんですけど、そのサラサラのところがすごい強いんで、かなりぼかされてるなっていう風な感じはします。で、まあ、サイズ感も重さも、まあ、ビレットボックスとほぼ変わらないぐらいの高さで、まあ、ちゃんとうまいカトマイザーがついてるっていう風なところですね。で、カトマイザーとしてはね、直接的な味は、ちょっと苦手というか、まあ、フルーツ系とかそういう単純なリキッドを吸うと、なんかちょっと味が薄いな、甘くないなっていう風な感じになるんですけど、まあ MTL とかで、そういう複雑系のタバコ系だったり、コーヒー系だったりを吸うには、かなりそこの、なんだろうね、香りとか複雑さを表現する力が強いので、そういう面では、すごく、なんだろうね、そういう複雑系に特化したデッキではあるなっていう風な感じはします。で、ビルドはね、普通にしづらいよね。まあ、長方形にビルドしないといけないから、まあ仕方ないっちゃ仕方ないんですけど、まあやりにくいもやりにくいよねっていう風なところなんで、ちょっと慣れが必要かなって思います。あとはこのマウントする方式がこの上で、スクリューで、位置を固定して、こっちで、通電を接触でするっていう風な感じなので、ここのね、抵抗値が非常にブレやすいので、すごい抵抗値がブレるので、抵抗値見て、3.7V ぐらいだねってやっていくと、多分ね、抵抗値高い側にすごいブレるので、ボルトで見るんじゃなくて、ワットで見れないとダメかなっていうふうに思います。そういう面ではちょっと経験者向けですね。エアフローの重さに対してワッテージ調整していくみたいな。まあ逆に初心者なのかな？わかんないんだけど。抵抗値が全然信用ならないので、そういう意味では、そういうところはちょっと使いにくいなっていうふうに思います。まあ個人的にはね、ちゃんと完結してるところが本当にありがてえなっていうのと、まあ、あとはね、これ触ってると、やっぱ BB 欲しいなってなりますよね。はい、以上になります。ありがとうございました。